イアピープロジェクターがよく失敗すると言われてますけれども、それはなぜかっていうのがありますが、今日は失敗するプロジェクトに、をやりたいっていう考えてるメンバーはいないと思っておりますので、みんな成功したいのに失敗するというのはなぜかという考えていきたいと思っております。主な失敗原因としては、ここに書かせていただきましたけれども、まず、希望、限りなく希望をユーザーから上がってきて、それを全部吸収していく、姿勢が、大きな失敗につながっています。で、それを、どういうふうに、注意、認識するべきかと言いますと、要件の ABC 順位をつけていきますけれども、ほとんど全部が A とか、どうしても、稼働に必要ですっていう、場合には、もうユーザーがパッケージを忘れて、もう自分の、言いたい放題といいますか、に、します。で、弊社は、ネットスイッチとクラウド、パッケージ関連でご説明させていただいております。2個目、大きな失敗要因としては、PM が落としていない、ケースがあります。それは毎回計画が、変わってきたりとか、スケジュールいつ稼働するとか変わっていく中で、プロジェクトマネージャーがリソースとか目標を、コントロールできてなくて、もうどんどん歪んでいくことがあります。それも避けたいですね。3点目は、キーマンが、そもそもいないか、途中でいなくなるケースはあります。それはベンダー側での、担当者がコロコロ変わりますとか、あと、自社の、キーになっているユーザーがもう忙しくて対応できないとか、逆に退社されることもあります。それはできるだけ避けるべきですね。もう一個の要因は、そうですね、部長課長レベルで、システムを完璧にゼロからスカチョで決めていくことがありますけれども、要するに現場のインプットがないケースもあります。それも非常に危険な行為でありまして、結局現場に、最初のデモを見せたときに、もう一目で拒否、されることがありますので、それも避けたいですね。ちゃんと現場のインプットも、大事に取り込んで、どうするかを議論していくのは大事です。あと、そもそも業務プロセスは、弊社ではこうやってますけど、こうやりたいですっていう、エンジニアから言われることがありますけれども、理想的な、イレギュラーパターンなしの業務しか考えてなくて、すごく最高の効率の業務パターンしか考えてないケースはあります。で、結局これも、現場の細かい要件を本当はある程度吸収すべきですけれども、これは全く白紙に戻して、ないようにするともう非常に危険ですね。で、あと、パッケージはパッケージの良さがありますので、フルカスタマイズ、全部パッケージを捨てて作り、パッケージの上に作り直すのはできないことはないですけれども、かけ離れてる、実装にはなります。ので、非常にリスク、と時間と、予算が膨らんで、いって終わりに、ならないケースがあります。それも避けたいですね。で、逆に言いますと、成功のヒントを、見ていきたいですが、